の飲食はご家庭撮影はご遠慮ください。4線マーク展望の第1便の出航予定時刻は11時5分を予定しております。お時間内もしばらくお待ちください。All passengers aboard. Secure all cargo. Crew, stand by.
Bowman, cast off bow line. Engine room, full steam ahead. Leadman, sound off. Bottom off. Bob 1. Bob Twin. Half Queen. Bob 3. Bob 4. Ocean deep. 皆さんこんにちは。蒸気船マーク・トウェイン号へようこそ。私はこの船のキャプテンルドルフ・ノックスです。これから皆さんをアメリカ側の船旅にご案内いたします。フラッグス、川の様子はどうかね。いつもと変わらず気まぐれですよ、キャプテン。皆さん、川は一定の速さですが、安全のためかけたり、お子さんを車したりしないようお願いします。それから周りの皆さんのために喫煙は加えています。戦争で火が許されているのはボイラーだけですから。フェイス前方、船舶に注意。今日のパイロット、つまり船の舵取りはジェイコブ・フラッグ。彼は川のことなら誰よりも詳しく知っています。そこで私たちは彼を博士と呼んでいるんです。彼に任せておけば失敗は不要です。ありがとうございます、キャプテン。この川のことだったらあさっての障害物の場所、どこが湾曲していて何を目印に進めばいいか、何でもこの私に聞いてください。博士、北東野島付近の水路は泥が堆積しているせいで特に水深が浅くなっているそうだな。その通りです、キャプテン。しかし船底が平らで天気に風を持つこの船が全く問題ありません。マーク・トウェイン号のような外輪はこういった船にはうってつけの船なんです。チャネルだったです。はい、キャプテン。左舷のビッグサンダー鉱山から銀が出たことにちなんで動画が付けられました。異変が発見されてからというもの、一攫千金を夢見る人々が続々と西部へ押し寄せていた。そういえば私たちのところに甲府がやってきて川岸のすぐそばを放水してほしいと頼まれたことがありました。この船の外輪が川底の泥を巻き上げれば金塊が一つや二つ見つかるんじゃないかと考えたようです。金塊探しのためにその美しい船を危険にさらすわけにいきませんよ。まったく同感だ。今日はたくさんの野生動物が水辺に姿を現していますね。博士、この動物たちから川の状態を何か知ることができるのね。そうですね、キャプテン。川については判断できませんが、生息する動物の種類で船が航行していることが分かります。例えばこの辺りにムースやエルフがいるということは、
私たちは今西部開拓地の北部を航行しているということになります。今までこのような動物を目にすることはありません。キャプテン、右舷に開拓者の小屋が燃えています。あれはクロケットの敵と呼ばれていた小屋だな。もともとあの小屋は西部開拓地の英雄で政治家でもあったデイビー・クロケットが建てたと言われている。それは多分作り話です。いずれにしても皆さん、あの火事は開拓地で暮らす人々が取り組まなければならない数多くの苦難とにすぎません。キャプテン、影にインディアンの偵察隊を発見しました。この先にはインディアンの部族がいるようだな。彼らの姿が見られるなんてついてますね。彼らのような部族は一箇所に長くとどまっていることはめったにありません。取引が少なくなったり動物があまり取れなくなるとすぐに別の場所に移動してしまうんです。彼らは私たちの船を何と呼んでいるんだろうな。煙突から煙を吹き上げるところから火のカヌーと呼んでいます。キャプテン、水面の様子から判断するとどうやら水深が変化したようです。レッズマン、水深を報告せよ。皆さん、今の声が一体どんな意味なのか不思議に思ったことでしょう。今の声は水深にかかるレッズマンと呼ばれる船員。川は十分に深いので常に航行を続けられるということを私たちに知らせていたんです。マーク・トウェインというのは船乗りの言葉で、川の深さが7キロ、つまり約 3.6 メートルあるという意味です。この船はもちろん有名な作家マーク・トウェインから名前を取っていますが、マーク・トウェインという彼のペンネームは川の深さを測る言葉だったんですね。作家になる前、彼はこの私と同じ川を航行する船のパイロットだったんです。ところで皆さん、私たち船乗りは川に住む不思議な生き物にまつわる迷信だとか、そういったものを何でも信じ込んでいると思われていましてね。船乗りというものはついつい大げさな話をしてしまう性分のようですからね。マーク・トウェインがいいね。まあ私はそれほど迷信を信じる方ではありませんが、確かこの辺りで愛想のいい動物を見かけたことがありましてね。船に向かって手を振ってきたんですよ。この話ならおそらく迷信じゃないかと思いますね。ちょうど左舷前方に見えるのはクリッター艦です。ここにはとても人懐っこい小動物たちが住んでいると言われています。
本局部は地面に見えるハーパーの粉引きがちなんで名付けられました。船着き場はすぐこの先です。さて皆さん、パイロットのブラックスがウエスタンランドの船着き場へ入港する準備をしている間、乗組員を代表して本日乙女銀行にご乗船いただきましたことを心より感謝いたします。お楽しみいただけましたでしょうか。ぜひまたアメリカ川を巡るマーク・ロイン号の船旅にご参加ください。それではさようなら。